ではね、このメンバー全員が専門学生からなるこの部門のパワーソング、はいはい、のトリを務めていただきます。ご紹介いたします、はい、4組目はしほりです。それではしほりでデリュージョン迷いです。どうぞ。ハロー、クリスマスイブイブですけれども、明日皆さんどう過ごしてでしょうか。私の衣装は、まあ、お年玉が欲しくてね、ちょっと早く明けましてな感じになっちゃったんですけれども、まあクリスマスプレゼントとして、まあホットになっていただける曲今から歌うんで聴いてみてください。絶対みんな気に入るんで自信満々です。はい、では聴いてください。デリュージョン。どちらかを取るか、あなたはきっと
はい、ありがとうございました。全国人学生部の4組目、しほりさんでした。はい、ありがとうございました。はい、パワフルだよね。唯一で今回女性で、そうか、そんな、お話を伺いたいと思います。はい、お疲れ様でした。はい、いかがでしたか、この今日はこの場所での演奏は。私横浜大好きなんで、うん、めちゃくちゃ嬉しかったです。めちゃくちゃ嬉しい。あの、うん、毎年横浜やっぱこの時期になると来るんですけど、そんな日に呼ばれてじゃないですね、うん、もうここまで来れて嬉しく思っています。結構来ますか、赤レンガとかちょこちょこ。たまに来るぐらいですね。あ、本当に。でも、あの建物すごいなって思ってたところで今やれてるのがすごい幸せです。ね、あ、本当ですか。ね、さあ今回の曲なんですけども、まあどういう思いを書かれた、まあちょっとね前回聞いたかと思うんですけどもね、まだ聞いてない人もいるかと思う。どういう思いで書かれたかっていう歌をちょっとご説明いただけますか。はい。うん、まあ期待しているとか頑張れとか、そういう言葉は簡単に言える言葉なんですけれども、はい、まあやっぱり頑張っている人に対して私は頑張ってとまでは言えないんですけれども、あと期待してるっていうことはやっぱりそれは自分の夢じゃなくてその相手の夢でもあるので、まあ、そんな期待しているっていう言葉は私はそんなもう全然気にしないで、まあ、自分の住みたい夢を、まあ、なんていうんですかね、追おうみたいな、そういう歌になっています。なるほどね、自分頑張るからそれを見てみんなも頑張ってくれっていうことで、わかりました。それでは、ね、ぜひグランプリに向けての熱い思いを皆さんに一言お願いいたします。なんていうか、じゃあクリスマスプレゼントの代わりに代表してください。お願いします。ありがとうございました。全国全員学生も4組、しほりさんでした。ありがとうございました。可愛かった、可愛らしいですよね、歌ってる、ちょっとねパワフルなのね。そうですよね、うん、話のところチャーミングな女性になります。はい、はい、はい、という